趣味抜き武田クリーニングの事例を紹介する動画です。はい、こちらシミ抜きをしてみたんですけども、シミは落とすことができませんでした。袖のところ、肩のところのシミはですね、 ほとんど目立たなくなってます。でもよーく肉眼で見るとですね、薄く黒いのが残ってます。肘のところにあったドット状のシミ、これは落とせました。ただ一番目立つこの腰のところのシミ、これなんですよね。これがですね、落とすことができませんでした。こんな感じで、完全に残ってます。シミはですね、小さくなってるんですけどね、もうちょっと頑張ってみるしかないですかね。お客様のご依頼によってこの動画が成り立っております。ご利用ありがとうございます。ノースフェイスのスキーウェアが仕上がりましたので、仕上がり具合を見ていきたいと思います。この辺、右の肩のところにあった黒ずみ、この辺と、あとは肘、袖のところにあったシミと綺麗になっております。そして目立つのが腰のところにあったシミですね。油の地味、大きいのが2つ、そして小さいのが何点かあったんですけども、綺麗になっております。実はとっても落ちにくいシミでございました。シミ抜きのためにですね、部分的に濡らしてしまうと、もう濃い色になってしまって、シミの変化反応が全くわからなくなってしまうので、それを確認するためには乾かさなくてはならないわけなんですよ。それがですね、薄手のものでしたらすぐ乾くんですが、こちらはゴアテックス素材で、水が染み込みにくい生地でございまして、でそれも脱水もですね、なかなかできなくて、水がびしゃびしゃこぼれるぐらいの感じなので、それを乾かすっていうのはなかなか大変なんですけども、そうやって乾かして、またシミ抜きをして乾かしてっていうのを何度か繰り返して綺麗になっております。ご利用ありがとうございます。詳しくはシミ抜き武田クリーニングで検索してください。